どうも、ゆうがれーじです。皆さん、こんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。今回ですね、久々にドライブレコーダーのレビューとなります。こちらですね、ネオ東京さんからのご提供です。今回ですね、ミラーカムプロ。もうかなり有名になってきてますね。一番新しいタイプになります。MRC プロ 1G っていうやつですね。こちらの型番になります。ミラー型ドライブレコーダーで、今回ですね、前後カメラに加えて室内を撮るカメラもついてます。さらに言うとですね、常時24時間連続撮影ができる、エンジンを切った状態でも常時録画が、標準装備でついてます。なので、これを買ったらですね、付属品でいろいろ買わなくても、常時録画ができます。駐車監視システムっていうやつですね、俗に言う。それがもともとついたセットになります。今回こちらですね、ものすごく進化したものとなっておりますので、皆さんにその良さをですね、見ていただきたいと思います。最後までご視聴よろしくお願いします。ではですね、この中身を開けていきます。じゃじゃんと、まずですね、保護フィルムが標準装備されてます。反射防止フィルムですね。ミラー型のドライブレコーダーですね。普通だったらここにですね、フロントカメラがついてるんですが、フロントカメラは別体式になってます。これがね、今回新しいところですね。これは室内側のカメラですね。配線類がね、結構ありますね。これが GPS ですね。GPS ついてます。こちらがですね、電源コードとなっております。常時録画できるタイプが、もう最初からですね、付属されています。シガーソケットはついてません。こちらがフロントカメラかな?フロントカメラですね。別体式のフロントカメラ。なので、フロントガラスに直接ベタッとつけることができます。これが、リアカメラですね。バックカメラになります。これ防水なので外につけることもできますし、中でもできます。今回ですね、私の場合は外につけます。それ専用の台座ですね。ビス類止めるやつがついてます。でこちらですね、リアカメラにつなぐ配線ですね。かなり長いものとなってます。9メートルだったかな。ものすごい長いので、ワンボックスやミニバンなど、かなりねいけると思います。全然十分足りると思いますけどね。普通車だったら全然余るので、ルームミラーに取り付けるためのゴムバンドですね。3種類入ってますね。大きさが違うのがですね、この2個は一緒ですね。多分予備だと思います。でこのリアカメラかな、これリアカメラの台座が外用と、多分これ中用ですね。2種類ついてますね。取扱説明書は全部日本語ですね。すごく分かりやすく書いてますね。カラーで、完全日本対応ですね。お問い合わせこれですね。初期不良などあった場合ですね、連絡していただければと思います。スクリーンをですね、拭くクロスですね、ついてます。これがちょっと不明だったんですけど、これはですね、電源ケーブル、電源につなげて、常時録画用のケーブルにつないで、これで電源確保と。でこっちのもう一つのやつは GPS でした。 GPS にこうつなげるということですね。はい、わかりました。謎が解けました。でですね、この平型端子、ミニ平型端子になっていますので、ね、アンペア数がもし車体と違った場合はこれを引っこ抜いて、ちゃんとした適正なアンペア数の平型端子に変えてくださいということです。ただまあ種類は多分これしかできないので、私の場合はシルビアは古いので大きいヒューズなんで、私はオーディオの裏から撮ります。ミラーカムプロの特徴ですね、どんな仕様になっているのかっていうのをちょっと説明していきたいと思います。ここね、結構重要なところ、セールスポイントなんでぜひ見てください。前後カメラは独立式です。フロントが独立式っていうのがまたすごくいいんですよね。このミラーの角度を変えても、これが独立で、フロントガラスについてますので、全く気にする必要がありません。それがすごいところですね。で3カメラ、フロントカメラが124度、室内側が153度で、リアカメラが140度の、広角レンズとなっております。で特にですね、室内カメラが153度の広角仕様になっているので、横まで映りますよね。サイドまで映るので、煽り運転とかですね、追い越しの様子バッチリ記録できます。そして、室内を撮影しているので、万が一暴力振るわれたりとかしても証拠が残ります。独立式のフロントカメラなので、任意で好きなところにフロントガラスもね、好きなところに取り付けることができるっていうのが今回新しいところですね。他のミラー型のドラレコでは絶対ありえないことです。でですね、この室内カメラの場合はですね、
夜になると赤外線カメラになります。真っ暗の状態でもですね、中がバッチリ映ります。これもですね、くるっと320度回るので好きな位置で、ね、調整することができます。今回最大の特徴、24時間タイムラプス常時監視ということで、この電源がですね付属してます。タイムラプス形状ですね、エンジンオフにした時に、自動的に3カメラ全てで撮影を継続します。撮影された映像は早回しビデオのような感じの動画として再生可能です。と、1秒に1度のみのコマ落とし撮影で、通常録画よりデータ量が大幅に節約でき、長時間の連続録画が可能になりましたということで、データもそんなに使わなくて常時録画ができるということです。そしてタイムラプス常時監視中はミラーカムプロのスクリーンはこれは映りませんので、撮られているってことに気づかないですね。もし盗難とかあった時でも、犯人がこれがですね映ってるっていうのは気づかないですね。この電源のケーブルのことは、まあ、プロパワーケーブルって言うんですけども、プロパワーケーブルは、ヒューズボックスなり、常時電源につなぐことによって、駐車監視システムを使えるんですけども、別売りになるんですけど、シガーソケットのタイプもあります。ただ、この場合は、常時録画、駐車監視機能は使えません。車両のバッテリーから常時電源なんてすぐバッテリー上がってしまうんではないでしょうか、ということでね。心配ご無用です。このプロパワーケーブルは、バッテリー上がり対策機構付きです。はい、バッテリー電圧が設定値 12.4V、12V、11.8V の3段階切り替えることができますので、それを下回るとその時点でミラーカムプロのこの電源供給をストップしますと、電源が勝手に切れますよということですね。で、長期ですね車を使わない場合はこれオフにすることもできます。このスイッチですね。でですね、この反射防止シートですね、これ標準装備でついてるんですけども、反射防止フィルムなしでもですね全然ね見やすいよというレビューが多いみたいなんで、とりあえず僕は今回はこれはつけないでちょっとやってみます。で、反射が厳しいようであればこれをつけたいと思います。カメラの画質ですね、画質はですね、フロントとリア前後はフル HD1080p ですね。で、室内カメラの場合は 720p HD ですね。ちょっと画質落ちます。室内側はちょっと画質落ちますね。ソニー製のセンサーがついておりますね、カメラに。このバックカメラにねバック信号がついてますんで、バックに入れた時に、リバースガイド、バック用に角度を調整したものがその時だけ映るので、バックの時はすごく安心ですね。バックカメラとしての機能もついてますので、これがものすごくいいんですよね。僕今回シルビアにねつけようと思うんですけども、このシルビアはものすごくバック見にくいんで、バックカメラとして使える、しかもそのバックを録画しているっていうのがものすごくいいですよね。 LED の信号機対応となってます。 SD カードは 32GB のものが最初からこの中に入ってます。この SD カードがね最初から付属されると、かなり助かりますよね。で、 GPS 内蔵と、はい、このリアカメラは室内でも外でも行けますよっていうことですね。はい、ということでですね、この進化したミラーカムプロを旧車の S14 シルビアにつけていきたいと思います。つける様子は全部ねスキップして、実際にねどんな映り方をするのかっていうのをレビューしていきたいと思います。はい、シルビアにですね取り付け完了しました。線がですねいっぱいあります。電源、そしてフロントカメラ、リアカメラですね、バックカメラ3本ですね。で、ここに二股でもう1本 GPS がついてます。もう線だらけになるのがちょっとこれの難点かと思います。デメリットですね。で、 GPS はここに置いてます。で、電源ケーブルをこっち側にですね通してるんですけども、これが駐車監視システムのスイッチですね。これですね、LMH とありますけども、これでバッテリー電圧がどの時に録画停止するか、バッテリー保護ですねがついてます。で、これ多分長押しするとオフになると思います。このスイッチはですねここにつけておこうかなと思います。電源自体はですねこう這わせてですね、私のシルビアは平型端子、普通のやつです。今回のはミニ平型端子なので使えないので、オーディオの裏からですね常時電源、アクセサリー ACC 電源を取ってます。ではですね電源を入れていきます。アクセサリーオンにして何秒で起動するでしょうか。これ結構重要ですね。はい、アクセサリーオン、2、3、4、5、
はい、録画開始してます。はい、今ですねバックカメラになってますね。でこの範囲を全部映してますよっていうことですね。これを切り替えると、はい、前になります。この範囲全部撮ってますっていうことですね。でこれが車内ですね。室内、ここですね。このカメラかなり広角ですね。横まで見えるので追い越しされた時とかも全部様子がわかると思います。でこれ自由に角度を切り替えれますので、はい、こんな感じでできます。で暗くなると今みたいに、赤外線に切り替わりましたね。白黒になりましたね。ちょっと暗くすると赤外線に切り替わりますね。白黒になります。真っ暗でも映りますね。今赤外線に変わってます。これですねバックの配線につないでるので、バックギアにすると、はい、こんな感じでですね、はい、見ることができます。これも位置を調整できるので一番下の状態に私はしてます。普通のリアカメラで映るのはこの状態、バックに入れるとその画面に、指定した画面になります。固定でですね、これも合わせておけば、はい、好きなところでバックの調整ができます。録画を止めてあげて設定画面から、ループ録画を1分2分3分と変えることができます。で録音あり、録音オンですね。でオート録画、緊急上書き、タイムラプス、これがですねタイムラプス12時間と24時間を選ぶことができます。私はバッテリー上がりをちょっとですね警戒して12時間にしてます。タイムラプス1秒間に1コマか2コマか5コマ、これも選べますね。こんな感じでいろいろ設定がですねできますね。スクリーンセーバー、 G センサー、衝撃を感知する感度の高さですね。まあ中にしております。駐車ガイドラインっていうのを押したらですね、これをこう任意で調整することもできます。幅をですね広くしたりとかもできます。はい、こんな感じで、で SD カードですね、2週間に1回、1ヶ月に1回とかでも、フォーマットしてあげると、トラブルが少なくて済みます。フォーマット完了ですね。はい、何もしなかったらもう自動的に勝手に録画が始まります。キーをオフにすると、エンジン切るとですねどうなるかというと、タイムラプスに入りますということで、今から駐車監視ですね、24時間か12時間かで、こっちがこんな感じでタイムラプスで常時録画してますよっていう、この光がですねついてますね。はい、ではですね実際に走ってる様子、景色をですね見てみましょう。はい、ですね、音声がかなり乱れております。私のシルビアはね、マフラーも変えてるし、まあ、乗り心地もね、普通の車とは違うので、車高調入ってるしですね。まあ、ドリ車なんで、もともとドリ車なんでですね、作ってるんで、まあ、ガタガタですよね。で、音がですね、かなり悪いです。もともとそんなに、音声、録音機能的にはですね、あんまり良くない、そこまで良くないですね。はい。もっと綺麗にクリアに声を拾うドラレコいっぱいあるんですけど、その中では多分そんなに、こう声をクリアに、撮るっていうことは、に特化した機種ではないと思います。はい。まあ、車がね、うるさいっていうのもあるんだとは思いますけども、今ですね、夕方の6時前ですね。だいぶちょっとですね暗くなってきて、曇りですね。これだけ綺麗に映っております。まあみんなそろそろスモールライトをつけるぐらいの明るさですけども、まあ問題なく、前後車内ですね綺麗に映っております。まあ後ろがですねちょっとかなり車高が低いので、
低い位置ですね、バンパーにつけてるのでですね、後ろかなり低い位置にあります。ですね、私のシルビアやっぱ振動が結構あるので、リアカメラですね、バックカメラの方をバンパーにつけてるんですが、ビビりますね、ビビってちょっと揺れますね。ちょっと吹かしたりしたらずっと揺れてる感じですね。止まった状態でもね、やっぱり音声はこもって聞こえますね。クリアには聞こえませんね。で、今さっき言ってたようにリアカメラですね、バンパーが震えるんで、まあ、ちゃんと固定してるんですけど、まあ、振動でですね、私の車はもうどうしてもこんな形で、ちょっとね揺れて撮れてますね。ちょっと気持ち悪いですよね、この映像。ちょっとやめますね。はい、次は夜間の方の映像になります。フロントカメラがですね、どうしてもやっぱりガラスに反射して光がですね縦に伸びてますよね。これはもう本当どの車でもやっぱりですね、ガラスに油膜が張っている状態なのでですね、どんなに綺麗な車でもちょっとはこうぼやっとなるんですよね。ただですね、まあ景色自体は綺麗にクリアに撮れてますし、信号機もわかりますし、はい、建物、どんな、建物があって、どんな看板があって、車もですね、認識できますし、はい、リアカメラですね、バックカメラの方も、後ろからの煽り運転された時でもですね、ライトが眩しいのは眩しいんですけども、ナンバープレートまできちんと、撮れておりました。ここではね、この動画ではナンバープレートを映されないので、ちょっとモザイクを入れますけども、もうこの時点で見えてます。もうナンバープレート見えてます。こんだけ眩しくて、ものすごい白飛びしてるんですけども、ナンバープレートきっちり映ってます。24時間タイムラプス常時監視の映像はこんな感じです。コマ送りみたいな感じでですね、きっちり撮れてますね。画質も全く変わらないですね。ちょっとねカクカクしてるので、もうちょっと、1秒間に5コマぐらいに設定した方がもっと細かく映るんですけども、まあ容量をねそれだけ使うんで何とも言えないんですが、こんな感じですね、カクカクしてます。と今ちょっとね走ってみたんですけど、最後にですねちょっと注意点、デメリット言いますね。これここの幅が狭いんですよね、シルビアの場合。なんでこれがここに当たってます。なのでこれを上にしたくてもできないんですよね。これより下になるんでだいぶ下がります。ここがデメリットですね。ルームミラー型のドラレコ、どれにも共通して言えることですけども、はい。ただですね、ミラーカムプロの場合はここが台形になっているので、ドアバイザーがですね干渉しないですね。四角だったら干渉する恐れがあるんですけども、両方とも、はい、干渉しない。これいいですね、形がいいですね。であと暗くなってきたらこれが眩しくなります、絶対。なのでこれで明るさ調整ができます。一回ポチッと押してあげるとこれが出るので、これで調整できます。ミラーカムプロのレビューが終わりました。質問があればですね、ぜひコメント欄に質問していただければ、まあ、答えられる範囲で答えたいと思います。このミラーカムプロは、ネオ東京さんのサイトで買えますので、動画説明欄に商品リンクを貼っておりますので、ぜひ、チェックしてみてください。今回ですね、紹介したこのドライブレコーダー、かなり高価なグレードの高いものになっており、タイムラプスで常時録画もね、できる配線とか反射防止のフィルムも入っているので、若干値段は若干というか結構高いです。正直高いんですけども、まあ、ちょっとでも気になればちょっとサイトの方を覗いてみてください。はい、でこの動画がつまんなかったよっていう方はですね、ぜひバッドボタンを押してください。はい、で良かったよっていう方はグッドボタン、どちらでも構いませんのでぜひ評価していただければと思います。ぜひコメントの方もお寄せください。私はですね車系の YouTube を日々発信しておりますので、ぜひよければチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。